撤収できるものは車内にも運んで、この松ぼっくりは自宅から持ってこられたんですか？昼間さん。あ、今日ですよね。なんか松ぼっくりもこう常備されてるんかな。あ、でも置いてたりはします。めっちゃ広い。あ、そうなんですか。はい、あ、お子さんが。やらしてもらっていいですか？あ、いいっすよ、もちろん。これやったことなくて。ありがとうございます。めっちゃ簡単。炊飯器。ご飯炊きます。ご飯。あ、そうですね、炊飯器ってご飯炊くものなんで、すごい僕も分かってるんですけど、クッカーとかメスチンでお米炊くんじゃなくて、炊飯器。え、理由は？そうですね、はい、子供がやっぱりすぐにご飯を食べたいってなるので、はい、すぐに大量に生産できる。確かに生産工場みたいな。これこそ効率化ですね。そうですね。ナイスキャッチ。吸ったらあかんでThank you.
私が料理して、はい、旦那がご飯を食べさせてくれたりとかはしてくれます。なるほど、じゃかなり効率的なキャンプされてますね確かに一緒に過ごすというよりかはみたいな、うん、そうですね。へえ、難しいっすよねだけど焼き加減はすごいベストですよね。いい感じに、はい、できましたかね。いただきます。いただきます。めっちゃカリカリですよね。ね、ね、揚げ餃子みたいになっちゃった。ああ、確かに。ね。これはリトル。これに付いて。汚れた。これはハワイのクラフトビールです。はい、ハワイのクラフトビール。はい。これなんか仕入れられたっていうか輸入されてってことですか。いや、先月ハワイ旅行に行ってきて、はい、これはリトのお土産です。ありがとうございます。乾杯。乾杯めっちゃフルーティーですよね。めちゃくちゃフルーティめちゃくちゃ美味しそう美味しそう。いつもこれ作られてるんですか。いや、初めてですよ。初めて、うん、あ、今回初めてですか。初めてです、これは。じゃあ味は保証できないんですけど。できないなるほど、わかりました美味しい、うんね、てかお酒に合いますね、やっぱり、うん、お酒に合います。カズさんって、はい、なんで髪の毛長いんですか。髪の毛長い、結構長くないですか。そうですね、はい、なんか理由とかあるんですか。いや、理由はなくて、はい、してみたい髪型をしたいっていうのが一番の理由です、はい。あ、じゃあその今の長いこういうの、はい、今やりたい、はい、今やりたいと思ってる感じですなんかいじってます。いや、いじってないです、いじってないです自分が良ければいいんで、間違いないって感じです。結構いじりますね。いやいや褒め言葉。褒め言葉ですか。はい、来ました。寝た寝た寝たんですね。一瞬で一瞬でじゃあこれからが
大人な時間ということで、はい、よろしくお願いします。お願いします。火力めっちゃ最強。火力やばい。いただきます。いただきます。シンプルイズベスト。シンプルイズベスト。というわけで、今回もねフォレスタの中で車中泊するんですが、なんとね明日の朝がもう雨ということが決定しまして、非常に落ち込んでいます。なのでね、さっき撤収できるものは車内にも運んだので、最低限のものを明日撤収しようかなというふうに思っています。もうねさすがに雨キャンプは慣れたんで、明日はね全力で楽しんでいこうと思います。というわけで今日はもう寝ようと思います。おやすみなさい。おはようございます。もうね2日目も雨です。天気予報は外れませんでした。というわけで2日目も雨なんですけど、楽しんでいこうと思います。ではまた。中まだ、はい、もう時間経ってますけどね。それではよろしくお願いします。はい、お願いします。ギリギリセーフ。
ありがとう。おいしいだ。まだ寝てる。食べてます。おいしい。これどうやって組み合わせ考えたんですか。あ、レシピ見ました。ネットで検索して。